さあ前回の続きからやっていきましょう。温かい歓迎だ陛下。バストが我らを守らんこと。我らにバストの導きを。作戦司令室でお声と合うんだけど、これ通るとさ、盾叩いてくれんのいいよね。ごきげんよう、ダミササーキ。君は本当に神なのか。私の地位を疑っているのか、ピチャラ王よ。いや、ただ君と私は似ていると感じるだけだ。ああ、我々はどちらも戦う王であり、祖先の神々からの祝福を受けている。君のハンマーをいつか持ち上げてみたいものだ。だがムジョルニアの力を振るう最初のブラックパンサーにはなれないぞ。初代のパンサーを知っているのか。無論だ、私は神だからな。なるほど。へえ、先代と知り合いなんだ。陛下、あっちか。ハルクとか話してみる。ハルクというかブルースが。あんたがなぜそこまでここを守ろうとしてるのかわかるよ。特にクローのようなやつからな。あいつはフラマン人のフラ汚し、いや面汚しだ。父親はナチス、国籍はベルギー。よりによってデルフトで研究をしてた。デルフトだぞ。我が祖先は代々侵略者に対処してきた。クローも同じ結末を迎えるだろう。ああ、それは疑っちゃいない。シュリ王女がラボから飛び出してきたところを見たか。俺たちと同じようにパニック。バナー博士、シュリは君にネットワークの修復を手伝わせているのか。その、まずはいろいろ把握しようとしてるところなんだ。知らないことばかりで。なあ、わかるぞ。妹のプログラムは不親切だからな。イライラするだろう。ワカンダの民、主任技術者、技術者。違ったね。あ、これでマシン作れんの。装飾アイテムの作成。あ、あれね。意外とね、広いんだよね。繋がってるな。マウンドの状況は？問題ありません。鉱山はフル稼働しています。監視を怠るな。クローは我が国のビブラニウムを狙っている。奴に渡すわけにはいかない。君がいてくれてよかった、ロマノフ。エイムに関する君の知識はワカンダが報復するときに生きる。私たちを受け入れてくれてありがたく思ってる。特にスティーブは。父の旧友を追い返すような真似はできない。そういった絆は尊重すべきだ。世界が危機に瀕した時、その意志があなたをどこへ導くのかしら。どこであろうと戦いが導く場所へだ。誓おう。お父さんと友達だったの？ティチャラ王。キャプテン、アベンジャーズの準備はいいか？言ってくれればすぐにでも。うん、よし。修理にも話すか。可能な限り全員を避難させてる。みんなが村に戻れるまでの応急措置としてニックスに自動濃厚装置を準備してもらってるわ。素晴らしい。何かあれば知らせてくれ。王様で戦士って大変そうだな。お声、あれ、お声どこだ。あ、いた。君たちが無事でよかった。君と剣の姉妹たちには民を町へ誘導してもらいたい。シールドが彼らを守ってくれるだろう。仰せのままに。他に何かあるか。国境地帯から避難するというご決断に賛否があります。中には陛下がクローを恐れているという声も。君も幻滅したか。彼らに賛同するとは言いません。ですが、
キモヨネットワークを停止させる力を持つものというのは当初想定していたより大きな脅威です。私がクローとその手下のコソ泥どもに正義を下す。約束しよう。エンドゲームのブラックパンサーのコスチュームも早く欲しいね。非常に重要な要件だ。テレパシーは勘弁してほしい。何なりと毎回テレパシーで話してんの、あの人。ミュータントなのかな。なんだこれは。ついに好奇心に負けたかな。陛下の言うところの迷信について考え直す時なのでは。それはあなたの領域だ。私には他にすべきことがある。ダミササーキ、この老いぼれには偉大なるパンサーを追って宮殿を駆け回る力はもはやないのだ。どうだかな。話を聞こう。その姿勢だ我が王。私はこの試練の時に王が助言を求めなかったことを悲しく思っているのだ。ザワバリ、私にはバストの加護がある。我々はあの侵入者どもに血と汗、そして武器を持って対処する。あなたの黒魔術は必要ない。ほう、ならばキモヨネットワークとテクノロジーが反逆したという話はどうなる。自身の霊的な側面を軽視せず受け入れるべきだ。もういい。あなたの助言は必要になった時に聞かせてもらう。それまでは与えられた快適さを満喫してくれ。仰せのままに。バストのように俊敏かつ力強く歩まんことを我が王。キモヨネットワークの破損状況を把握しなければ。てかブラックパンサーのさ、必殺技なんか虎出してんじゃん。あれも虎っていうかパンサーか。あれももしかして黒魔術だったりするのかね。キモヨネットワーク首里で、首里のラボで技術者に会う。あの人か。やっほー。陛下、キモヨネットワークの復旧はどうなっている。クローがもたらした被害は甚大です。回収できるものがないか見に行かせていますが、再建には時間がかかりそうです。ドーラ・ミラージュを護衛に連れて行け。感謝します。私に似てきたね。こちらシュリ、今すぐ作戦司令室に来て。まあ、でもこんなあのティチャラがわざわざ動き回ることなんてあんまなさそうだけどな。リバー族がビブラニウムの汚染源を発見したって言ってるわ。まあそのうちの一つだけど。久々の吉報だ。そうでもないよ。クロウが地殻を簡単に貫く凶悪な機械をあちこちに設置してる。あれを放っておけばワカンダは滅びる。ならばすぐに行動しよう。座標を送ってくれ。とっくに送ってるよ。必要なものはウォーテーブルに行けば揃ってる。さすがだ。おお。さあこれですね。やっていきましょう。仲間は、選択してあるから行こうか。船が違うな。使えないから、ワカンダ国民にクローの動向を報告してもらわないと。ネットワークを復旧させなければ。今やってる。その間にリバー族の主任研究員の高見に話を聞いて、ビブラニウムの汚染源らしき機械があるらしいの。そこで待ってるって。わかった。ダミササーキ、こちら高見、応答。聞こえているぞ高見。どうした。クローの手
生したんです。機械を偵察してるのがバレて運ばれました。今向かっている。持ちこたえてくれ。字幕逆。高見は身の危険を冒す必要はなかったな。でもそのおかげで汚染源の機械のことが分かった。自分一人で十分。それが私の王としての務めだ。まあ王様自ら行くなんてね、珍しいよな。お、なんだ？一瞬キャプテンたちが敵に見えてしまったよ。高見、どこだ高見？ここの先にいんの？え？なんか喋ったらどうですか、あなた。新しいね、スキルをいっぱいゲットしたんで面白い技が使えるよ。ダッシュしながら四角連続いってて痛いね、痛いんだが。壁ジャンプでやりながらなんかできるんだけど、ちっちゃくなった。かわいいな。かわいくはないか。ナイス。あれ、これ高屋。ナイス。あれまだ出てくんのかい。斬新、斬新というかブラックパンサーのアクション楽しい。何これ、音波か、音波砲か。やったか。OK。 ん？まだ出てくるの？でかい敵もね、掴めるようになったんで。なったのかな？まだか。まだっぽい。バウンス状態を貯めればいけるのかな。ある種の掘削装置のようでした。マウンドの外のビブラニウムを掘っているんだ。礼を言うぞ高見、部下を連れて避難してくれ。これなんだ。愉快な見せ物だったぞ、父なき王よ。キモヨネットワークなしで民は大丈夫なのか。お前こそ片腕なしで大丈夫か。10年もビブラニウムを扱ってきたんだ。裏技の一つや二つは知ってるさ。闇市場のビブラニウムはワカンダさんのものにはかなわないぞ。同感だな。俺がなぜここへ来たと思う。
ん？あ、終わり？なんで来たんだよ。キャッチ。吹き飛ばし。行くぞ。ちょっと毒が。回復しようか。毒が痛いで。いいね。まだいいのかよ。捕まえよう。見えねえ。行け。やっておしまい。キモヨビーズ。見にくくてすまんね、本当に。エリートシンソイドもいるんだ。クロー一味はかなりここに馴染んでいるようだ。気に入らんな。クローめ、何をした？このありさまは。直すだけよ。いつものように。うわ。燃えてんじゃん。なんか燃えてるミッションあったな。ちょっと燃えるんだよな。集中地下音波放射器ヒューズ。あら、何これ。ビブラニウムを渡さないなら奪うまでだ。やってみるがいい。ロボットっぽいな。あなたのヒューズは憧れの。ちゃんと足場用意してくれてる。ビビたるものだ。残りは俺がいただく。足を抜け。不安定になるはずだ。炎鬱陶しいの。これが汚染源ってこと。まずいまずいまずい。ちょっとタレット先に壊すから。痛いんだよさっきから。できることならこういう遠距離系はアイアンマンが壊してくれた方がありがたいんだけどな。やっておしまい。ナイス。さっきからなんだグレネードみたいに投げてるやつは。あ、上か。やばい、やられてしまった。強っ。一発かよ。これさ、あんま近づかない方がいいよね。エクソいっぱいいるのか。キモヨビーズ。パレットはないのかも。あるじゃん。こいつ死なさい。足の上部に装置があるぞ。装置しろ。足の上部、なんだこれ。どっから撃ってきた。この追尾型ファンネルじゃない。いって、追尾型何これ。どっから撃ってきてんだ。あいつか。違うな。あ、なんか撃ってる。あれか。ちょっと鬱陶しいから先に壊そうか。
止まっとけ。勝って。やっと倒せた。こいつ新キャラか。道理で硬いわ。これか。なるほどね。いつものスイッチって感じね。どうしたどうした今の動き。設計ミスをしたようだな、クロウ。更新がコイルだ。おっと、ちょっとなんかいる。タレットを先に壊せ。スイッチね、次は。欲しいなこれ。ナイス。てっぺんからパワーコアが出てきた。爆発を防ぐため。パワーコアが出てきた。無駄な努力だな。見にくいって。コアを守れ。上行くよ。キモヨビーズ。上でやられたらみんな助けてくれるんだ。あれ、タリン復活してる？まずいな。エアロキーパー先にやっとくか。いや、このストラテジストっていうのを先にやりましょう。テイクダウン回復。上は片付いたわな、これ。やったか、全員やったね。と思ったらなんかいる。はい、さよなら。あれ、ドローンじゃん。このフューズは始末したぞ。オッケー。かが一気やられたにすぎん。今はな、お前の欲望は必ず食い止める。私がいる限りな。そう、何してんの。そうさん、そうさん、すげえ映ってんだけど。汚染ビブラニウムの正体が判明した今、国民の協力で他のフューズの位置も突き止められる。パワーめっちゃ上がった。民を危険にさらすな。私がフューズの位置を突き止め破壊する。どうしてそう。これは命令だ、シュリ。うん、分かった。もういっぱい？あ、結構いっぱいだな。リア管理、解体、もう便利になったね。
あ、で、新しい属性があるんだ。ビブラニウムダメージっていう。これで、解体。いいね。ギア管理で、ちょちょいのちょいとできるようになったんだね。これは便利だな。まあ、もうちょっと増やしてほしいけどね。まあ、L2 なんで、ちょっと押しにくいってのもある。まあ、ロックできるようになったのはいいんじゃないかな。で、ロッカーのアイテムちょっと拾いたいな。めちゃくちゃいっぱいある。これはちょっと多いですね。あれ、キャプテン以外のやつじゃないってキャラクターごとね。これだ。これを全部受け取ると。36とか38とか34だけでいいかな。まあ、ここの解体も楽にできるようになったから、まあいいんじゃないですかね。ストーリー的にはどこ行くんだ？ビルニンザナに戻る。実はね、この今までの見てたとアメリカなんだけど、まあ、下に行かないといけないんだよね。こっちか。拠点まで移動します。手で八つ裂きにしてやる。まず見せてくれ。それから話そう。ご機嫌麗しゅう、王女様。うわぁ、ワカンダ人なら誰もが戦士というわけじゃなさそうだな。こいつは招待状だ、王女様。一人でここに来い。でないとお仲間が死ぬぞ。俺を待たせたら、こいつらを順に殺す。一人、二人、三人。待ってるぞ。絶対に許せない。後ろのシンボルは、アズーリの神殿か。ええ、だけど行くのは私。あの男の罠に自ら進んでかかりに行く気か。私のラボの技術者なのよ。あの神殿のことなら全部ザワバリに教わった。それに私のチームは誰よりもビブラニウムに詳しい。罠だとしても反対にあいつをはめてやる。お願いやらせて、兄さん。よく計画を練れ。いいの？時間がないだろう。ジェットを使え。気づかれないように尾行する。私の妹と私の民だ。何かあった時に皆を守るのは私の義務だろう。血の恨み。ウォーテーブルを使って血の恨みを開始する。やばいことになったな。
てかさ、ちょっとミズ・マーベルに話してみようぜ。一回も話してないや。クローを見つけたら私も連れてって。あいつは絶対許さない。もう宝箱あるじゃん。大したものは入ってませんでした。あ、入ってたわ。パワフルリバーブレバブレーション。じゃあということでね、今回はここら辺で終わっておきましょう。また次回、グッバイ。